こんにちは、ワイズネイルサロンあずみです。今回はニュアンスネイルをしたいと思います。ニュアンスネイルって、曖昧な色合いということなんですけども、自分で好きなカラーを取り入れて、曖昧な色合いにしていくっていうちょっと楽しいネイルアートになっております。で、ジェルネイルでやる方が多いんですけども、今回マニキュアではできないんじゃないかなって疑問もあったので、今回マニキュアでニュアンスネイルを作ってみたいと思います。では始めます。はい、今回は、マニキュアを使ったニュアンスネイルを作っていこうと思います。結構ジェルネイルでニュアンスネイルをやってる方が多いんですけども、マニキュアでちょっとやってみたいと思います。いろいろ道具はちょっと出てくるのでよく見てみてください。でですね、まずベースはこちらの白、シャレドアなんですけども、こちらのシャレドアの白を塗っていきます。で、白塗るの難しいって方は、その白ラメとかラメが入ったやつでもいいですかね。そうするとちょっと塗りやすくなります。これを2度塗りしていきます。で、今回アルミのこのゴールドホイルも使っていくので、ちょっとこちら、ちっちゃくこう切って準備します。これ最後の方で使いますね。はい、2回目塗ります。結構白はポテッとしてるこのマットな感じなので、ちょっと乾かしてからこう今日はスポンジのポンポンポンってやってちょっとニュアンスネイルにしてみたいと思うんですけども、これは100均で買ったリキュールネイルですね。リキュールネイルってもう半透明なので、もう結構クリア感が結構あるんですね。なのですごくぼかしやすい、ごまかしやすいしぼかしやすい。で、もう一つが紫色。この2種類使ってぼかしを作っていきます。このスポンジで。スポンジはちなみに化粧品道具のやつを切ったものですね。はい、ではこちらの、白の上にスポンジでポンポンとアートしていきます。で、パレットの上にまず紫のせます。ちょっと固まってしまうので、なるべくワンカラーずつこうやってパレットの上にのせてください。ない方はアルミホイルの上にのせてください。はい、ではこちらのスポンジの一部分を使ってポンポンってやっていきます。最初は大胆に置いちゃっていいんですけども、徐々にこう広げるようにやっていきます。この後ブルーも来るので、ちょっとブルーの感覚というか場所も考えてちょっとのせていきます。ちょっと多かったのとここで叩いて調節してください。大体でこんな感じで。はい、で次にブルーをのせていきたいと思います。使ってないスポンジの部分をちょんちょん、ブルーというよりは、ちょっとグリーンも入ったような、これはブルーなんですけども、紫とも結構色が合いますので重ねちゃっても大丈夫です。やっぱこの2色使いっていうので、重なりすぎないようにブルーと紫がちゃんと分かるようにもちょっと分かれてポンポンポンとのせてください。ちょっとブルーよりも紫の方が濃いので、ちょっとスポンジアートするには紫の方がちょっと難しいかなと思います。はい、こんなもんですかね。これで次にですね、またこのパレット登場するんですけども、ちょっと今回ゴールドのラインを引いていきます。で、このゴールドのライン、これちょっとティンスのゴールドをちょっと今回使ってるんですけども、100円ショップで細い筆、アート筆みたいな細い感じで、こういう感じですよね。こういうので、これ今黒なんですけども、黒なんだけどもこれのゴールドバージョンありますので、ゴールドバージョン見つけてやると結構楽です。今回ないのでゴールドここのパレットの上に引いて、細い筆でラインをのせていきます。細いとこと細い、できたらなんですけども、細いラインと太いラインのこうメリハリをつけながらやっていくとすごく綺麗には見えます。例えばですね、こういうとことかを太くするんですね。太いとこも意識しながらやります。はい、こんな感じで一回これでバランスを見るんですけども、これでちょっと
修正もこの時にできます。例えばですね、ちょっと濃い部分欲しいなと思ったら、この上からちょんちょんちょんと、ゴールド隠れない程度にちょっとのせたりとかできます。あんまいらないっちゃいらないですけどね。こんな感じですかね。ハンドなんかはこれで十分かなとも思います。これであとトップコートすると結構馴染みが良くなるので、ちょっとトップコート塗ってみますね。はい、これで十分ちょっとニュアンスネイルにはなったんじゃないでしょうか。これちょっと結構しっかりトップコート固めます。はい、ニュアンスネイルこんな感じに仕上がりました。結構大人っぽい上品な感じになりましたね。はい、ニュアンスネイルいかがだったでしょうか。結構スポンジなんかでやっても、最後クリアトップコートを塗ると結構馴染んで綺麗に見えたりもします。今回紫とブルーと白を使ったんですけども、結構いろんな色をご自分でお好きな色を組み合わせてちょっとチャレンジしてみてください。で、ポイントアートとして1本こちらの、ニュアンスネイル、これですね。こちらのネイルをやった他の指とか爪とかはネイビーとか一色塗りしてかっこよくしてもいいですし、この色に合わせて紫やブルーを使ってちょっと夏っぽく爽やかに仕上げてもすごく可愛いと思います。ぜひ試してみてください。はい。で、今回この動画面白かったなって分かりやすかったなって思う方がいらっしゃいましたら、チャンネル登録よろしくお願いします。で、隣にあるベルボタンもよかったら押してください。ワイズネイルサロンあずみでした。